個性が制御できないんだろう。また行動不能になって誰かに助けてもらうつもりだったが、お前の力じゃヒーローになれないよ。あの場の誰でもない小心者で無個性の君だったから私は動かされた。トップヒーローは学生時から逸話を残している。彼らの多くが話をこう結ぶ。考えるより先に体が動いていたと。君はもうただ私の背を追うだけの人間ではない。ならば死である私は支えなきゃ。君の歩みを行く道を。私は伊豆少年が私の後継にふさわしいと、すなわち平和の象徴になるべき人間だと思っております。